はい、どうも皆さんこんにちは、たつやんたつやです。皆さんは指パッチンはなるでしょうか。僕はならないんですね。もしコツとかあったら教えてください。よろしくお願いします。今日はその僕の普段撮影している部屋を紹介していきたいと思います。まあ、またその編集とかしている方のデスクの方はまた別の動画で紹介していきたいと思います。僕だいたいまだ1年経たないけど、まあ何本か動画上げてきたわけですけれども、何本か上げてきた中で、まあ、こんな感じで動画撮るといいかなみたいな自分的にいろいろ見つけてきたので、今日はそれを紹介していきたいと思います。カメラ切り替えて今 Xperia Z5 コンパクトの方で撮っています。どうでしょうか。これが僕が普段撮影しているところです。まあ、僕ここ普段ここに座ってそのカメラに向かって話している感じです。こんな感じで撮ってます。でそこのところの一応照明は置いてますけど、まあそんなにあんまり変わらないみたいなやつなんですけど、カメラはソニーの α5000 使ってます。レンズはもともと買ってた時についてたものです。結構広角レンズで、この距離でも結構背景はねしっかり映るので便利です。であとここにこの部屋ちょっと風があんまり抜けないので扇風機回して、まあこんな感じで自分の撮影してるところ向いてやってます。ちなみに僕が動画始めた時はこのスペースを撮ってました。このスペースこの上のところに蛍光灯がなくて結構暗かったんですけど、こっちだとその蛍光灯が上にあって結構明るいのでここで撮っています。今はまたひょっとしたら変わるかもしれません。ちなみに三脚はソニーの VCT-R640 を使っています。これはそのソニーストアで購入しました。まあ、意外とシンプルに、まあ、これだけも一応動画は撮れるので、まあ、必要最低限もカメラだけあればいけるので、まあ、カメラとかもさっき撮影したもうこれスマホのカメラとかでもいけるので、まあ、動画始める人はもうカメラだけ、カメラというかもうスマホだけやればいいと思います。スマホでも動画アップロードできるし編集もできるので、まあ、僕はまあこれからどんどんまあ機材とかまあ増やしていきたいなと思ってるんですけれども、カメラはこれでいいけどその照明とかその他の機材をいろいろ考えていきたいと思います。本日もご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。